サバラジコのことです、こちらの動画ではですね、本の感想を述べております、はい、では早速いきましょう、今回の本はこちらですね、現状から一歩踏み出し飛躍したい人のセルフパワーコーチング、横井圭一さんの、新刊、まあ、諸著作ですね、こちらを読みましたのでその感想を述べていきたいと思います、はい、では、いきますね、結論からいきますとね、こちらの本一冊だけでですね、まあ、NLP とか あとは、なんですか、パワースポットとかですね、まあ、マインドマップとかそういったこう横井さん自身をですね、こう学ばれたことが、一冊でね、丸ごと学べると、ね、そういったこうお得感の、ね満載な本だと僕は思いました、ね、まあ、一つのテーマに、ね、まあ、絞ってこう書かれているというよりはですね、こういろんなテーマがね、ちょこちょことこう、しかも有用なテーマでですね、入っていると、ね、いうのが、感想と申しましたんでね、うん、これはね、これ横井さんがここ数年でですね、もうしっかりとこう学ばれて、身につけていかれた、まあ、知識、経験、体験、そちらの方が、まあ、本に一冊になったと、ね、いうそんな感じを受けましたんでね、横井圭一と、ね、いうのを本で表したらこうだと、ね、いうそんな感じが、しましたんでね、これは非常に、まあ、お得感の満載な本だというふうに僕は思いました、ね、で、横井さん自身はね、まあ、僕のセミナーとかですね、そういったものにも何回も何回もねご参加されていただけましたしね、まあ、実際こう何回もねお会いして、まあ、話もねしたこともありますんでね、まあ、非常にこう真面目なですね、まあ、誠実なですね、方で、パワーリフティングですかね、アジアのマスターズっていうねパワーリフティングの1位と、ね、いうことでね、まあ、いわゆる世界一の力持ちと、ね、いう僕が昔ねこう憧れたね、まあ、僕はちょっと小さいですけどね、憧れた世界一の力持ちと、ね、いうのにもね、すでになられてると、ね、いう方ですからね、非常にこう羨ましい、すごいいい体の、ね、体験を、ね、されている方なんですけども、今回は、ね、この出版をしたいと、ね、いうことで僕のセミナーの方にも、ね参加されましてね、で、まあ、今回こう、出版になった、運びでですね、まあ、ご見本をいただいたと、ね、いうことなんですけどね、うん、非常にね、こう、まあ、感慨深いものもありましてね、うん、今日は一気にね読ませていただきました、ね、そうですね、あの横井さんはね、まあ、22年間、まあ、お勤めをされましてね、そこから独立されて、今年から、まあ、ピンとしてねご活躍されてるわけですけどね、特にですねこれから起業したいというふうに思っている40代半ばの方ですね、男性ですね、うん、には本当にこう心に響くんじゃないでしょうか、ね、そういった僕は感じがしました、ね、要するに横井さんと同じ状況の、ね、方でね、もうちょっとこう人生をね、踏み込んでいきたいと、ね、まあ、40代半ばですからね、まだちょっと人生を諦めるには早すぎると、ね、かといってそんな全く無経験でもないと、ね、いう、そういった40代半ばっていうですね、まあ、ちょっと微妙な年代ですけどね、そちらにいる方がですね、これちょっと一歩踏み出してね、このまま行ったらちょっと人生、まあ、後悔しちゃうかなっていうね、死ぬ時にちょっと後悔しちゃうかなっていうふうに、思ってる方、あなたですね、うん、そういった方がねこちらの方を読まれるとね、あーっつってね、あの心に多分突き刺さると思いますね、うん、そういった内容の本でした、ね、ぜひぜひね、そういった方には特におすすめの本になっておりますんで、手に取っていただいて、ね、買っていただいて読んでみてください。はい、では以上です。